隅田川花火が咲いて散るまでには会いに行きます。移ろう季節の真ん中で全てが綺麗だった。でもさ、なんかエフェクターこれ今日から使ったんだけど、そのなんかリバーブはなんかこっちの方がいい感じしない？なんかリバーブはなんかこっちの方がなんかこう歌のなんかボーカルのリバーブに適してる感じしない？なんかね、ゴールデンボンバー愛されたね、きっと見過ごした君のシグナ、もう一度気まぐれかな、でも構わない、君と言いたいから、めめしくてめめしくて光を浴びて、めめしくてめめしくて恋の歌歌って、めめしくてめめしくていざたどり着いたこの世界はもう、めめしくてめめしくてめめしくて辛い。ゴールデンさん、セーバーもお日様とお月様、代わりバンコに顔出して穴を強くしてくれてるよ。だから OK、次の扉開けようぜ、 OK、 自慢の技から元気、 OK、 名前も声も知らないあいつらが待ってるはず、あいつらに会いたいんだ、 OK。早く大人になりたいんだ。子供って楽しいじゃない。でもね、なんだかなってみたい。もう一度子供に戻ってみたい。はい、まあそんな感じでね、はい、1から3万でくらいでおすすめのコンデンサーマイクの紹介をお願いします。1万から3万ぐらいのコンデンサーマイクでおすすめ、AT4040 じゃないかな、オーディオテクニカのさ、あれ買ったら結構安定すると思うよ。なんかいいと思う、うん。俺はね、見た目がいいとモチベーションが上がるタイプの単純な男だから、なんていうの、こうブルーっていう、これブルーっていうマイクなんだけど、こういうなんかこう奇抜な見た目のマイクを買うと、こうちょっとモチベーションが上がるかな。マイクなんてね、見た目で買うんだよ、一目惚れした買うんだよ。いや、今の名言だわ、メモしといてくれよ。そうそう、ブルーのマイクだったらブルーバードとかいいかな、うん、いいと思います。そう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 、だから恋人に振られたのお前覚えとけよマジで。恋人よ、そばにいて凍える私のそばにいてよ、そして一言この別れ話が冗談だよと笑ってほしい。じゃねえんだよ、ひえじゃねえんだよ、ほんとマジで。あ、ギターは弾けない、今日めっちゃ音質いいですね。
わかんないけど、かも。積水ハウスの歌。この街に、この家に、心は帰る。家に帰れば、積水ハウス。まあみんな元気。今日はあるみたいだね、なんかみんな。愛媛県の歌歌っていいよ。みかんはいろいろあるけれど、愛媛のみかんは一つだけ。愛媛のみかんを食べるなら、農家の愛を噛みしめろ。川を捨てるやつがいる。川を捨ててはいけないぜ。風呂に入れて温まれば、ぽかぽか心が眺めば、世界は一つ、世界に羽ばたけ。愛媛のみかん、こーみかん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 シャーみたいな、シャウトができねえんだよ。ライオン？俺がライオン歌うの？絶対合わないよね。わかるでしょ？こんなのうに合わないでしょ。生き残りたい。イレレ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 レ。サンレッドがわかんないよね。サムライハートもわかんない。カーペンター？え？トップザー、トップザールキーみたいなやつ。いいよ。ドンキホーテの歌？あ、わかんねえな。ミスチルの花火？わかんない。一人ぼっちじゃない。それあれでしょ、ポケモンの映画のラティウスとラティアスのやつでしょ。海に風が、朝に太陽が、必要なのと同じように、君のことを必要な人が必ずそばにいるよ。こんなんだやつだよね。待てよ、また延長し忘れそうだ。